こんにちは、栗原です。千葉県でギター講師をしています。今回はギター初心者が絶対に練習した方がいい曲、スタンドバイミーの弾き方を解説します。ギターを始めたけど何から練習していいのかわからない。弾きたい曲はあるけど難しそうだから簡単な曲からやりたい。そんな方のためにこの動画を作りました。私はアコースティックギターで弾いているのですが、エレキギターでも弾けるフレーズです。ぜひエレキギターの方も挑戦してみてください。たったの4つのコードを繰り返すだけで1曲が弾けてしまいます。この動画では3つのレベルに分けてフレーズを解説していきます。レベル1では今日ギターを買いましたっていう方でも弾けるようなフレーズ、レベル2ではたった1つのコードフォームのみで弾ける伴奏、バレエコードや難しいコードチェンジはありません。レベル3では私が冒頭の演奏で弾いていたコードとベースラインを混ぜた演奏を紹介します。動画の最後にこういうのもありますよっていうパターンを7パターン紹介します。その7パターンの演奏の解説は教材の実践編に載せていますので、ぜひご覧ください。それではレベル1のフレーズから弾いてみましょう。それではこのパターンからやっていきましょう。このフレーズが難しそうだなって感じた方は、もっと優しいフレーズも用意しましたので、そちらからご覧ください。では解説の方をやっていきます。まず6弦を弾きます。そして6弦の4フレットを人差し指で押さえて弾きます。6弦を弾く、4フレットを弾く。ここまでどうですか？このフレーズの入るタイミングなんですけど、1、2、3、4で入ります。4のところで今のっていうフレーズを弾いてください。一緒にやってみましょう。1、2、3、4。これが難しいなと思った方は一旦動画を止めて、ここだけ1、2、3、4とか言いながらね、やってみてください。1、2、3、4。この次はまた人差し指で隣の5フレットを押さえます。はい、5フレットを押さえたらまた6弦をね、弾いてください。手前からやってみるとこんな感じになります。この音が出たら音を切ってください。こっちの左手の力を抜いて止めてもいいし、ピックを乗せて止めてもいいです。こういうふうに短く切れるようにしてください。こういうふうに音が切れたらまた5フレットのところで弾いてください。今度は長い音ですね。ずっとバーンって伸ばすっていう。こんな感じです。ここまでできたら、そのフレーズを2回繰り返します。どういうことかっていうと、もう1回。ゆっくりやってみてくださいね。次のフレーズやっていきましょう。次は、6弦の5フレットに小指を持ってきます。そして6弦の4フレットに薬指、6弦の2フレットに人差し指、でこの2フレットまでいったらまたですね、音を切るんですね。こういうふうに、はい、指を浮かしてもいいし、ピックをね置いてもいいですよ。今2フレットに人差し指あると思うんですけど、もう1回弾いてください。ここは長い音になります。止めてから長い音、ここまで来たら人差し指を離して弾いて、2フレットを弾いてまた止めます。止めた後にもう一回弾いて伸ばす、離して2フレットを切って伸ばす。もうちょっとゆっくりやってみましょうか。できましたか？最後にっていうフレーズを加えてください。これは6弦の2フレット、そして開放弦という感じになります。ではここまで一緒にですね、ゆっくりやってみましょう。1、2、3、4。
どうでしょうか？できましたか？次は5弦の5フレットを人差し指で押さえてください。5弦はですね、タンタンって弾きます。1回止めて、次は伸ばす。次はこういうフレーズが入ります。5、9、7と、これはですね、5弦の5フレットを人差し指、5弦の9フレットを小指で、5弦の7フレットを人差し指で押さえてください。5、9、7で、7までいったらまた音をカットします。カットで、その後にもう一回弾いて伸ばす。5、9、7、7。ちょっと手前からやってみると、で、また最初に戻ります。0、4、5、5、0、4、5、5。フレーズが難しいよって方にもう一つフレーズを紹介します。こっちの方が簡単です。まず6弦の5フレット、人差し指で押さえます。音を鳴らしたら音を止めます。はい、こっちの力抜いてもいいし、ピックを乗せてもいいですね。たーうん、はい、でもう一回弾きます。たーうん、たそれを2回やってください。たーうん、たもう一回、たーうん、たこのまま2フレットに移動します。たーうん、たもう一回、たーうん。次は5弦の5フレットを人差し指で押さえてください。タウンタ。次は5弦の7フレット。同じリズムですね。そしてまた戻ります。6弦の5フレットですね。タウンタ。もう一回。はい。ではゆっくりですね、一緒に通してみましょう。ワン、ツー、スリー、フォー。タウンタ、もう一回、タウンタ、2フレットに移動します。もう一回やります。次はね、5弦の5フレットです。5弦の7フレットで、6弦の5フレット、もう一回、はい、という感じになります。できましたか？それではレベル2のフレーズやっていきましょう。まず6弦の5フレットを人差し指で押さえます。5弦の7フレットを薬指、4弦の7フレットを小指で押さえます。こんな感じの音が出てれば OK ですね。で、3弦2弦1弦はミュートといって、人差し指でですね、軽く当てておいてください。3弦2弦1弦はこんな感じになってます。音が止まってる状態でですね、はい、ミュートしないとこういう風に音が出ちゃいます。人差し指で軽く下の弦に当てておいてください。今日は初心者の方に向けた解説なので、このフォームのみでやっていきます。まずダウンで弾きます。次にツっていう音を入れるんですね。主音を弦に当てた状態でピックで弾くとツっていう音が鳴るんですよ。じゃあって弾いたら、このツを入れます。じゃあツで、このツってやった状態から今度はアップで弾いてコードの音を鳴らしてあげてください。じゃあツからじゃあ、ここにですね、もう一回アップを加えてください。アップでね、またコードを鳴らします。ジャーズ、ジャーズ、ジャー。
そこにツッチャっていうフレーズを加えます。ツを入れてまたアップでコードを鳴らします。ツッチャ通してみると、じゃあツッチャじゃあツッチャという感じですね。これを2回やってください。そしたらこの形のまま移動して、今度は6弦の2フレットに人差し指、5弦の4フレットに薬指、4弦の4フレットに小指です。先ほどと同じパターンで弾いてください。1、2、3、4。今度はですね、5弦の5フレットに人差し指、4弦の7フレットに薬指、3弦の7フレットに小指ですね。で、ここで一つミュートの注意ポイントがあって、今度は人差し指の先でですね、6弦に軽く触れておいてください。この状態で、じゃーん。このコードでは1回しか弾きません。そしたらもう次のコードですね。次は5弦の7フレット、人差し指、4弦の9に薬指、3弦の9フレットに小指です。同じパターン弾きます。で、また最初のポジションに戻って2回弾いてください。では、すごいゆっくりやってみます。それではレベル3やっていきましょう。レベル3なんですけれども、レベル1とレベル2が弾けてることが条件になります。やっていきましょう。最初の入りのフレーズはレベル1と一緒ですね。1、2、3、4。そこにレベル2でやったフレーズを加えます。ツッチャッチャ、ツを入れてアップ2回で、また0、4、5。もうちょっとゆっくりやってみますね。1、2、3、0、4、5。ツッチャーチャー、0、4、5。ツッチャーチャー。次のフレーズはレベル1でやった5、4、2。これを弾きます。これを弾いた後にツッチャーチャーっていう風に弾きます。ツを入れて6弦の2フレット、5弦の4フレット、4弦の4フレットを押さえてアップアップ。そこに開放弦2フレット、でまたツッチャーチャーっていう風に入れます。はい、で最後にタンタンっていうフレーズが入ります。次は5弦の5フレットで、音を切ります。ダン、そしてツーを入れます。で、レベル2でやったコードですね。ダンツダンダン。次5、9、7って弾きます。5、9、7って弾いたら、またツッチャーチャー、これもレベル2でやったコードですね。で、また最初のフレーズを弾きます。では最初からゆっくり通してみましょう。1、2、3、4。最後にこういうパターンもありますよっていうのを7パターン紹介します。初心者教材の実践編で解説していますので、ぜひご覧ください。それでは今日もご視聴いただきありがとうございました。